どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。今回はですねガズレレ初登場のアーティストサカナクションの新宝島という曲をこの小さなウクレレでガズレレ流超簡単バージョンでやってみようと思います。かっこいい曲ですよこれは。なんかあのプロモーションビデオとかもすごい世界観がもうときめいちゃうんですよね。あのまあちょこリンク貼っときましょう。あの新宝島見てください。はい。そしてですねいつものように2バージョンこれやってみようと思います。最初はですねウクレレ始めたばかりの初心者の方もできるようになるべく簡単に優しくゆっくりやったバージョン、シンプル簡単バージョンをまずやって、途中解説してから後半かっこいいバージョン。かっこいいバージョンはなかなかですね、奥が深いですよ。これはあの簡単ではないですけど、まあ取り組む価値のある、いろんなテーゼみたいなのがあると思うので、まあ最後までご覧になってくださいませ。はい。ウクレレで好きなミュージシャンの曲とか弾いて自分で弾き語りできたらいいと思いませんか。ウクレレだったらですね比較的というかもう猛烈にきっと予想の3倍ぐらい簡単にできると思います。他の楽器ではこうはいかないんですけどウクレレならではなんですね。弾いて歌ってすぐできるっていうのは。はい。今ご覧になっている YouTube で私が持ち方とかコードの下げ方とか優しく解説してるんでぜひ始めてみてください。ここに今からリンクを貼りますけれども、そこのですね初心者レッスンはここというところから行ってください。数字の通りにやっていったら知らないうちに弾けちゃったということが全世界中で巻き起こってます。ここでリンクあります。初心者レッスンはここに行ってください。クリックかし。はい、いってらっしゃい。そのページ上はですね下の方にまで行くとですねもうね500曲以上のこういう簡単あらゆるジャンルの簡単レッスン動画が上がってますんで YouTube にぜひご覧になってください。もちろんチャンネル登録もしてくれたら嬉しいです。はい。それではですねまあ、まずはシンプル簡単バージョンの方からサカナクション新宝島やってみます。イントロメロディーはこのガズレレ流ガズー、これ本当はカズーっていう楽器ですけどガズなんでガズーを使ってやろうと思います。ワン、ツー、スリー。シンプルゆっくり簡単バージョンやってみました。独特の世界観がなんとも素敵な曲でございました。今のもちろんね、お聞きになってもくださると分かると思うんですけどガズレレ流もうショートカットバージョンですから1番をやってそのままエンディングの感じに行きました。はい。なのであのフルでやりたい方はこれ2番と
足していくといいと思うんですけれどもね、まあ、まずはここまでやってみてください、はい、その時の参考になりますように今こう楽譜を書いておきます。で見るとですねいろいろ書いてあるですねこれ下に。これはこれからやるかっこいいバージョンの時にまた解説しますんで、まあ、ひとまず、これをメモってください。イントロはこんな感じでゆっくりでテンポがこうゆっくりになってますからね、はい、でここから感想をこの一回ししてから歌が入ってくるという感じ、はい、まずじゃあこの上の5行ぐらいまで一時停止して、ここからだな、こうだな、この辺、はい、どうぞ、はい、で最後の感じがこんな感じで、これここまでが要は丁寧丁寧に決めて、でここがエンディングのパートっていうふうにくくってるところがなって、ちょっとここだけ場所がなくなっちゃったんで狭い場所の書き方になってますけど、まあまあ同じことですね。で最後ラスト、これを2回やって本当のラストでここのまたイントロのこの不思議なフレーズに戻ったというような構成にガズレレオリジナルアレンジさせてもらいました。出てくるコード C、F、A マイナー、D マイナー、G7、E7、はい、これだけです。これはですね、はい、どうだどうだどうだじゃない、はい、ご覧ください。これガズレレ必須コードといってですね、もう皆さん何回か見ている方はこれいつも大体出てくるんですけど、これの中に収まってます。これはですね、今ご覧になっているガズレレ YouTube でいろんな曲500曲の曲を一緒に YouTube でやろうと思ったら8個覚えとけばもうほぼ大抵の曲はもうできますから、それをですね、8個のガズレレ必須コードをですね、以前私が分かりやすく解説している動画をここにリンク貼っておきます。行ってみてください。ここはお勉強しましょう。だけどですね、気楽に考えられるようにもうね分かりやすくレクチャーしてますんで、楽しみながら覚えてください、はい、それではコードの解説はこのぐらいに省きまして、かっこいいバージョンの解説に入っていこうと思うんですけど、かっこいいバージョンではですね、このリズムが肝になりますけれどもね、こういうフレーズを弾きたいんです。聞いててくださいね。ダツツダダツツダダツツダツダツダダツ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 ダツダ、はい、なんじゃそりゃって感じですよね。まあまあ一応ちょっとゆっくり解説しましょう。ここに書いてあります。ここの今ここなんですけど、丸は引いて×はカッティングというか止めるんです。ダツツダダツツダダツツダツダツダです。こっちの方が綺麗に書けてるから、これ同じことで、今これとこっからここまでとこっからここまでって同じなんですよね。じゃあこっから見てみますと、ダツツダダツツダダツツダツダツダです。×は空振り、丸は引く、空振りというかカッティングですね。で、A マイナーここ弾く、 D マイナーこの2個、 G7 この2個、この3つは C です。これを今メモってもらったらこうですよ。ダツツダダツツダダツツダツダツダ、これ難しい。左手でカッティングも入ってます。ダツツダダツツダダツツダツダツダ、大げさにやるとこういうことになります。もうちょっとゆっくり、ダッG Dマイナー、うんうん、G7 G7 ダッド C C C、これはかなり奥が深いですけど、カッティングのやり方、並びに右手のストロークの感じ、ここにリンクを貼っておきましょう。ウクレレできるリズムいろいろです。はい、ここでちょっとカッティングのやり方を覚えましょう。これカッティングしないとこうなっちゃうんですよ。カッティングすると。あ、間違えた。はい、だいぶノリが変わります。なんでこうカッティングをできればいいんですけど、これは奥が深いんで、まあ先ほどのカッティング練習動画でちょっとカッティングの、練習をしてからこっちに取り組んだ方がいいと思うんですけど、これを弾きながら歌うっつうのが、これがまあ結構私もちょっと練習してなかなか難しかったですけどね。まあ、難しくもあり、楽しくもあり、夢中にさせてくれるところでもあるんで、まあ、いずれはできるようになればいいと思うんですが、サビはですね、シンプルにこう、フルでいきます。このまま、ダダドゥドゥ、ダダドゥドゥ、ダダ、アクセントで、ダダドゥドゥ、ダダドゥドゥ、ダドゥドゥ、ダドゥ、全部弾いてんだけど、3拍目にアクセントが来るんですね。早くならないように、なんか大きい感じのイメージを持ってサビに取り組んできたらいいと思います。はい、まあまずは一回やってみましょうか。はい、新宝島サカナクションかっこいいバージョンやってみる。ワン、ツー、スリー。
新宝島かっこいいカッティングバージョンでやってみました。いかがだったでしょうか。あのカッティングからサビに行く時のあの開放感というか、このまま君このダーッとこう進む感じができるといいと思います。ちょっとストップかかったところ一気にこうバーンと開放されるっていうイメージがなんとなく私の中にありましてですね、まあ見てもらって分かるんですけど、難しいですこのカッティングは。やっぱりしかもただのカッティングでも難しいのでそこで歌おうっつうんですからね、まあ相当脳トレ的要素が強いと思うんですけど、あのね変に調子に乗っちゃう方がなんか私としてはあのできるかなって感じだったんですけどね。まああのまあこれもちょっとあの普段も私もちょっと弾いていこうかなと思いました。はい、皆さんもぜひ大好きな曲をいろんな形でねやってみてください。これもちろん8ビートでやってもいいんじゃないですか。じゃん、自分のまず弾けるところから思いっきり歌を楽しんで、その先にこういうなんかリズムの面白さも入っていくと思うんで、やっぱりねそこバランスが難しいところですけどね、ぜひ、やってみてください。はい、ドン、ガズレレホームページご覧になってください。やったー、リンクもここに貼っておきます。ガズレレホームページいろんなも最新情報が一応アップロードしているんで、私がやってるんですけどね、はい、ぜひご覧になってくださいね。ホームページ1回は、そしてあの今月は4月22日、横浜で無料大イベントあります。横浜の日本丸、阪神日本丸の前で、入場無料の、ガズレレ、仲間が集う会があります。皆さんもぜひ会いに来て、ウクレレ持ってきてくださいよ。もう本当なんかね、もうこのままですから私は、はい、気楽にね遊びに来てください。アイガズレレ全国ツアー中です。はい、ここに今スケジュールも出てると思うんですけど、まだまだ今増やしているところです。まだまだブッキング中。あなたの街にも行くかもしれませんよ。まあ一緒にワイワイやりましょう。そんなことで今回はサカナクション初めてのねガズレレ登場ですけどやってみました。まあ皆さん毎日楽しく音楽やっていきましょう。さよなら。今回のガズレレレッスンは終わりにします。バイバイ。